はい、続いてはですね、これもやっぱりお客さんのとこからこの間持ってきたやつなんですけど、これは梅ですね。ただご本人が花は咲くと、でも色は白やったかピンクやったか覚えてないとでまあほとんどもうこの辺は全部枯れてますからね。生きてるのはここの部分だけですね。で伸び放題でバーッとこう伸びてたんですけど、それをこの間ちょっと持って帰るのに邪魔になるので、上の方だけちょっと切ったんですけどね、長く伸びてるところまあこれもちょっときれいにしてあげてですね、この辺は全部もう削り倒しますので、で要はジンですねって言われるやつ、そういうのにこうしていこうかなと。どんなのができるかちょっと非常に楽しみなところなんですけど、まずはもう腐ってボロボロのところは当然取れますのでね。割合でもしっかりしてるんですよね、こうやって触ってみると。まあおそらく白花ではなかろうかとは思うんですが、これはねちょっとやっぱ時間がかかるので、また出来上がりを後日また見ていただこうかと思いますけど、今苔を取ってるんですか？今ちょっと苔を取ってます。でこうやりながら当たるとですね、もうボロボロで腐ってるようなところはこういうので取れてしまう。こうやってでこういうので残ったところですね、こうやってるうちになんか面白い形になったりすることもあるんですよ。ここはもう動いてますからね。
結構まだ硬いですねこの生き残ってる。辺。枯れてる。枯れてます。枯れちゃいるんですけどまだ硬いですね。あんまり日にちが経ってないんでしょうね。はあはあはあとはもうこれを高圧洗浄機なんかでダーッと洗って、まあルーターやら使って削ったりする方法もありますのでね。大体こんな感じで柔らかいところは大体取れましたですかね。取れそうやけどな。何回かに分けて作業するんですか。そうですね。今度は、この下の方のやつももうちょっと取れるとこうやってこういうのもまた取れるでしょうからね。ただまだ根がこれ出てたりするので、まあその辺を今度は鉢から抜いて、下の方をちょっと削れるところは削っていって、最終的にまあこういうところももうちょっと削りながらですね、どこまで小さくできるか、この辺ももしかしたら取ってしまうかもしれないし。まあ今の段階じゃまだ生きてますのでね。でまあ梅は比較的一年中、まあ一年中いつやってもいいとは言いませんけど、まあ割合比較的こう
大体こう植え替えというかですね、やってもまあさほど影響がないというか、そういうやつなので、まあ結構生命力が強いですね。台風なんかでもお庭の梅の木枝が折れてそのまま地面にほったらかしとったら根が出るというような、よくあることでですね、まあそういった木ですので、まあそんなにまで時期にこだわらなくてもまあいけるっちゃいけるんですけど、まああんまりこういっぺんにしてしまうとですね、だからまあもうちょっと涼しくなってきたら今度はちょっと抜いて下の方も少し削りながら作って、最終的にこの辺ももうちょっとやりながらですね、まあ来年早ければ来年も花咲くんでしょうけど、まあ来年花にこだわらずにちょっと形を作っていく方を優先しながらですねやっていこうかなというふうには思ってます。まあ削ったところはだから心拍なんかと一緒ですね、石灰溶剤の原液をこう塗りながら白くしていったりとかですね、まあそういったのでちょっと、まあ今から少し遊べるやつですね。何回かに分けながらこう遊べる木ですね。石灰溶剤。そうですね。消毒薬ですね。冬場の、消毒薬です。で、石灰硫黄合剤っていうやつで、まあ小さい500のやつっていうのはちょっと今入手できないんですけど、大きいやつならですね、業務用の大きいキュービ缶ならまだ販売はされてるんですね、ただあれも一回封切ると使い切らないと石灰分が固まってしまうので、だから消毒として使う場合には噴霧が詰まってしまいますよね。だからちょっと難しい面があるんですけど、冬場の消毒としてはあれが、一番強力ですね、今のところはですね。であれの原液をこう筆なんかでこう皮剥いだところなんかに塗ると乾いた時白くなるという部分ですね。あれをああいう心拍なんかは特に多いですけど、白くバーッとなってあの部分は要は枯れてる部分ですからね、ああいうので人車輪を作って、いくやり方ですね。まあそれでこういうのもちょっと一つは腐れ防止にもなりますので、あれを塗っとくと。で塗ってないと早くこういうのも朽ちて腐っていきますので、ああいうのをこう塗って作ることによって腐れ防止にもなりますので、まあなんかで入手できればですね、そういうのを使ってちょっとこう化粧してあげるのもいいかもしれないですね。通常消毒として使うときは盆栽の場合はまあ人によってはちょっと強く20倍ぐらいでかける人もいますが、うちでやる場合にはだいたい30倍。30倍に薄めたやつをこう冬場に一番寒い時期にですね散布するんですけど、まあ、こういうので塗るときにはもう原液を筆で塗ります。原液はですねちょっとオレンジ色というか茶色というかいう色をしてます。であれをこう筆で塗ると乾いたら白くなるというものですね。はい、はい、となります。